皆さんどうも、こんにちは。魔法王国グレスティナの王女リリカルシャトリエです。今回の動画は、11月27日のニューラ、マニューラ登場、29日のミニロードマップ発表前に録画したものです。一時はお蔵入りにしていましたが、ホリデーイベントでも新しいポケモンが登場するのでは、と思ったので公開することになりました。まずですね、来月、おそらくホリデーイベントが来ると思います。去年来たデリバードと雪かぶりが、出てきたイベントですね、クリスマスのタイミングで出てきたんですけど、先日ね動画で11月のイベントの予想と合わせて、12月に追加されるポケモンっていうのを予想しました。で、なんかその時にコメントでね、このポケモン確かに来そうっていう考察もちょっとあったので、前回の動画の一部と合わせて紹介します。まずは前回の動画の予想どうぞ。そのねクリスマスのイベントについてなんですが、クリスマスっぽいポケモンで言うと、モミの木とね、サンタさんっていう2匹が追加されているので、ここ2匹のピックアップ、今年も来るかなとは思いつつも、プラスアルファで追加してくれてもいいんだよ、と思っているところがあります。追加されそうなポケモンの考察なんですけれども、ハロウィンのイベントで16マスのミミッキュが来たので、11月のイベントではね、5マス7マスぐらいのゲージのポケモンが来る可能性が高いんじゃないかなと思ってて、それで言うと12月は16ゲージのポケモンが来る可能性があるということで、ここで追加される可能性があるとしたらエラプラスかなーというところです。他に追加されそうな氷タイプのポケモンで言うと、比較的人気なところで言うとウリムとか雪わらし系統とか、あとは雪ハミとかね。雪ハミ結構可愛いし人気あるから追加されそうだよね。あとは宇の花に注目度を集めるためにセビエとか来てもおかしくないかなって。600族のポケモンなんで、強い性能で追加されたら結構宇の花に行きたいって人が増えるかなって思ってるので、はい、可能性としてゼロじゃないのは、氷っぽとか可愛いんでね。氷っぽ可愛いから単純に来てほしいだけかもしれん。あとはなんか面白い特性を持ってるポケモンなんで、最近のポケモンスリープは結構特性面白いポケモンの追加しがちなんでね、もしかしたら氷っぽ来るかもしれない。伝説のポケモンが来たらいいなと思ったりもしたんですが、4歳のパオジアンとかは多分ちょっと違う気もするしフリーザーとかもね、追加されたら熱いんですけど、すごく残念ながら、フリーザーを追加するってなったらサンダーファイヤーを追加しなきゃいけなくて、そうなってくると、前回のね、炎帝雷光水君、ここ3体とね、2つタイプが被ることになるんですよね。だから、あんまり運営的にはそういうことしないのかな、みたいな気持ちもあって、フリーザー、残念ながら、ちょっとあんまり来ないかもな、というところですね。この動画で言ってる、氷っぽが、フォルムチェンジをするポケモンなんですけど、前回来たミミッキュもフォルムチェンジをするポケモンなんで、フォルムチェンジというものはね、実装されたのかなみたいなところがあると思うんですけど。ただ連続で来るかどうかはちょっとわかんないですよね。個人的には来てくれたらすごい嬉しいけど、可愛いし。こちらの動画にコメントでいただいてた、脅ししが来るんじゃないかっていうお話があって、トナカイ枠でね、確かにと思って。脅ししは確かにあるかもしれない。で、脅ししの場合は、進化系が、怪ししってやつがいるんですけど、翡翠地方のポケモンなんで、これが、来るとして、どういう風に実装されるか、脅しし単体での実装なのか、それとも進化系も含めて実装になるのか、何かしらのアイテムを使って進化するような感じになるのか、じゃわかんないなってところではあります。脅ししが、今年のクリスマスで出たポケモンセンターのグッズで、出てきてるんですよね。書いてあって、そこにね、イッカネズミとかもいるんですけど、結構ポケモンスリープに実装されているポケモンも多いので、もしかしたらね、追加される可能性はあるんじゃないかなと思いますね。あとね、ウノハナなんで、ノーマルタイプのね、ポケモンが来るのはあるかなって確かに思うんですよね。で、脅しし以外でノーマルタイプできそうなところで言うと、前回追加されたのがミミッキュなんで、一回進化系がいる。だから初め5マスで進化系がいるようなポケモンがこう追加されるんじゃないかなと思ってて。それがホリデーで追加されるポケモンかどうか、その前に
何か追加されるのかは分かんないんですけど、他に可能性としてありそうなのが、まあ、ワッカネズミ、ミミロル、ラッキーあたりかなと思って。まあ、ワッカネズミは、まあ、家族のポケモンなんで、ホリデーというかクリスマスは家族のイベントなんでね、結構あるかなって思ってるのと、あとミミロルもね、あったかそうだし。あの、ラッキー系統はね、結構ありそうだなって思ってる部分があって、卵がね、デリバードだけなんですよ、現状。で、やっぱりなんか鳥のポケモンをあんまり追加するのが難しいみたいな、多分、飛んでるモーションを作るのがちょっと難しいのかなっていうので、それで考えると卵できそうなのってラッキー系統なのかなみたいな。ただ、ノーマルタイプなんで、まあ、ウノ花で活躍するじゃないですか。そこがデリバードと被るっていうのがちょっと、まあ、一個、問題点というか、ポイントではある。かなーってところですね。まあ、きっとね、今年もデリバード雪かぶりはピックアップされると思うので、まあ、ぜひね、捕まえていただいて、どっちもね、卵いっぱい持ってくるので、まあ、やっぱりデザートとかね、卵が必要な料理結構多かったりするので、活躍してくれるんじゃないかなと思います。29日に発表されたミニロードマップ、ボリューム5、この内容をもとに、2025年のポケモンスリープ、徹底予想動画を準備中です。ぜひチャンネル登録してお待ちください。文字なくなっちゃったんだけど。おかしいだろう。おい、勘弁してくれ。は？やばい、ポケモンスリープがおかしくなってる。受け取っていいのこれ？あ、ポケサブレもらった。大丈夫？よし、受け取っていきますかね。まあ、いっか。11月の24日の日曜日の分の睡眠レポートです。つまり EV ウィークの最終日です。髪色違い EV が来てくれないと。ちょっと、ネロがさ、色違い EV 出してたんだよね。色違い EV 出しててさ、家出てた時間思いっきり動いてなくて、そりゃそうだよなって感じなんだけど。おもろ。うん。うちにもさ、色違い EV が来てくれないと困る。あるいは、このうとうとで色違いミニ竜、色違い紙ミニ竜が来るでもよし。さあ、頼んだ。ラピスラズリコハンのカビゴン。最終日。きっと最高の出会いを届けてくれるはず。どうだ？なんか意外と色がついてないですね。おかしいな。ってことは多分レアなポケモンの、だから進化系のポケモンとかの星一の寝顔がいっぱい出てる可能性が高い気がする。どうですかね。さだーれた。仰向けに寝てる人いる。パシャ。お腹だしね。星さんの寝顔熱いよ。ナイスナイス。いいね。いや、マスター16まで行くとね、こういうのが、あ、ちょ、あれ？ん？ん？あれ？ん？なんか、え？あれ、初めて見た寝顔一個だけか。意外と。あれでー、あれでー、 EV は髪色違い EV どこですか？いないんだけどな。おかしいな。なんか見えないんだけど。で、完全に海竜にエナジー吸われてません？やばい、全部海竜に持ってかれてる。海竜に餌あげる気になれねえよ。あー、欲しいか。欲しいってことね、餌が。おお、いっぱいつく。海竜って何マスあるんですか？海竜さ、もうなんか、エンテイラ以降、水君並みの、ゲージしてません？ちょ、いくつだこれ。上の段と下の段で数違うんだけど。動かれるとわかんない。動かれると動かないで。ステイ！ステイよ。ステイステイ。
上の段が13とかかな、で下の段が12とか25マスかなやってんね。あげとくかね。逆に他にあげる人いないしな。まあ、今度また出会った時に捕まえられるかもしれない。はや、え、ちょっと待って、満腹ですじゃなくなってる。え、なんか全部変わってない？え、このゲーム全部変わってないか？ちょ、どうした？え、うちが知らない間になんか始まった？え、知らないゲームになってるんだけど。あまあ、カビゴンかな。カビゴンじゃねえやカイリュウかな。そしてお香のおかげもあり、素晴らしい43,000。いいね、夢のかけらはもう無限に必要ですし、次鍋拡張ができるようになるタイミングでね、鍋をこう無理なく発揮ん、ま、無理なく拡張できるように。ちょっと EV ウィークに色違い EV が来なかったこと結構ショックなんだけど、探さないでください、失踪するかもしれんこれからも地道にポケモンスリープやっていこうと思います。それでは。昨日ね、あの執事とミーティングをしててね、いろいろ話してたんですよ。今後の企画の話とか、まあポケモンスリープの話もしてたし、でちょっと年末どうしようかみたいな、クリスマスからの年末年始どうしようかみたいな話をしててさ、ちょっとどうしよう、どうしたらいいかな。皆さんはどうやって過ごしますか？まあなんか年末年始ね、家族と過ごすから配信されてもちょっとリアタイできないよとかって人もねいるかもしれないんですけど、リアタイをするかアーカイブで見るか、どちらにせよなんかこう面白いものができたら届けられたらいいなと思うので、もしねなんかこういうのやってみたらみたいなのあったら教えてくださいぜひあのちょっと我々だけでは考えられることに限りがあるので、ぜひよろしくお願いいたしますはい、ではここら辺で動画締めましょうかね。お腹がすごい鳴ってるんだよね。ではおつりせでーす。ご視聴ありがとうございます。これからもポケスリが楽しくなる動画をどんどん投稿していくので、チャンネル登録、高評価、コメントよろしくお願いします。それでは皆様、おつりせでーす。